グランプリ男子 100m ウェイティングレース第1組7名の出場です。選手権チャンピオン、先月のゴールデングランプリで10秒10と好調です。日本選手権の日本生命の桐生義秀、今シーズン 60m で日本記録をマークしています。パリオリンピックの標準記録突破を狙います。そして関彰商事、東田明宏、今年2月のポーランド室内で60m 6秒61銅メダルを獲得しています。このレース1組は先ほど終わりましたウェイティングレース、予選は2組から4組までの合計3組です。坂井は2組5レーン、桐生は3組7レーン、そして東田4組8レーンに登場です。翔馬、2レーン中央大学藤原博人、3レーン東西テクノス稲毛葵、4レーン東京ガスエコモ瀬尾秀明、5レーン大阪ガス酒井隆一郎、横浜市立教伊藤虎太郎、レイン7 from ジャマイカラモア・ミラー、8レーン鈴木亮太、9レーンオノテック本郷多樹。予選2組です。
して次にしたいまは10秒16追い風 1.7 メートルです。バツは1着山本翔馬10秒16、2着鈴木亮太10秒21、3着に坂井隆一郎10秒22、そして4着本郷多重10秒30です。本翔馬選手お疲れ様でした。お疲れ様でした。なんと10秒16ということで自己ベスト更新となりました。このタイムどうでしょう。あ、そうですね、まあ、やっぱ思ってるタイムが出たという感触とアップの時に動きが良かったので、まあ、いいタイムが出るだろうなと思ったんですけど、スタートでちょっとよろけちゃって、でやっぱそこから前に出てる人たちを見て冷静にやって追っかければ PB が出たっていう感じなので、決勝はもっといいタイム出すように頑張りたいと思います。決勝の目標タイム教えてください。決勝は10秒0台を目標に頑張っていこうと思います。期待しています。山本選手でした。グランプリ男子 100m 予選は3組、2レーン成功 AC デイデイブルーノ、3レーン東洋大学鳴島春樹、4レーン HDY1AC 林拓磨、レーン5 from China チェン・バン・ペン、6レーングリーンクロス平ヒューマ、7レーン日本生命桐生義秀、8レーン慶応義塾大学三輪壮太、9レーンアスリートリンク岡崎俊也、予選3組スタート。
2.7 メートルのレースです。1着デイデルブルーの10秒27、2着桐生義樹で10秒36、3着三輪颯太10秒39、4着林拓真10秒42です。予選3組1着デイデイブルーの選手です。お疲れ様でした。まずは10秒27というタイムですが、このタイムはどうお考えですか？正直もうちょっとタイム入れてもいいかなと思ったんですけど、まあ、その決勝に入れて修正できればと思ってます。この伏せのトラック改めて走ってどういう感じ方をしていますかね？そうです、まあ日本記録も出てる競争なので、やっぱ補助圏のスタジアムだなと思ってます。自己ベストは今年5月に出ていて調子も上がっていると思いますが、決勝に向けて一言お願いします。自己ベスト更新できるように頑張ります。デイデイブルーの選手でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。4組です。2レーン早稲田大学井上直樹、4レーン東京ガスエコモ熊田達也、5レーン佐藤食品新潟アルビレックスレーシングクラブ平野翔大、6レーンミケハウス和田亮、8レーン関翔商事東田明宏、9レーン競泳矢橋弘明。予選4組です。10秒30です。1着は和田亮10秒29、2着井上直樹10秒30、3着東田明宏10秒32、追い風 0.7 メートル。和田選手です。お疲れ様でした。ありがとうございます。後半が思ったような動きできなかったので、決勝はそこを修正していきたいなと思っています。シーズンベストに近い10秒29というタイムでしたが、このタイムはどう評価しましょう？全然自分の中では良くないかなって思ってます。決勝に向けてどういった調整をしていきますか？ダメだったところを
もう一度確認して決勝ではタイム狙っていきたいと思っています。和田選手でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。